こっち外さんでもいいんでしょ。挟んでもいいです。いや外さんでもいいとこ外したんですけど、どこついとくかっていや、どこでも。いいんやろ、な。でもなんか外すとこがあんまし見当たれんので、どうなのかな。しとるけどな。